スズキ。さあさあさあ、前回まではフランス革命の、女子たちの二次会で国王を拉致したっていう激しい、パリジェンヌたちの国王拉致っていうところの話まで行ったんですけども、はい、さあさあこれからどうなっていくのか、はい、そうですね、はい、まあ、そのパリジェンヌの、暴動によって2つの宣言を受け入れ、さらに教会の土地が没収されて財政難に充てられるということが起こってですね、はいはいはい、で王様たちはそのトゥイルリー宮殿に連れてこられると、でですね、まあ、ただこの事件が起こったことによってですね、うんうん、まあ、実はこの国民議会と呼ばれている当時の議会の議員はの何人かが亡命します。怖くなって、うわ、それぐらいでは怖かったってことです。もうだってむちゃくちゃですもんね、なんか、うん、暴力がもう、はい、そう、民衆を抑えきれられないなっていうところですね、はいはいはい、であともう一つですね、ここ王室と、まあ、みんなにとってもそうなんですけど、うん、一つ大きい事件があって、はいはい、あの当時ミラボーという人がおりまして、はいはい、このミラボーという人がですね、死んじゃうんですよ。うん、でこの人は実はその王室と、民衆の、まあ、橋渡し役みたいなことを、立場で言うと何ですか？議員ですね。議員ですね。はいはいはい。議員というかこの、まあ、議会議員ですね。はいはいはい。このミラボー、まあ、その革命初期を先導した人なんですけど、ブルジュアジーですかね。はいはいはい。この人は貴族出身で第三身分の、はいはいはい、議員ですね。だからすごく変わった、どっちの属性も持ってるみたいな人なんですけど、はいはいはい、この人が死んじゃうんですよ、うん、それまでずっとこう民衆があんだけ暴動を起こしてますけど、うん、まあ、僕の力でなんとか抑え込んであげますよみたいなことを王室には言ってて、うん、で民衆にはそのなんか逆に民衆の都合のいいこと言うみたいな人なんですけど、はいはい、まあ、そういうこと言ってたと、うん、でその人が死んだことによって王室の人たち、特にマリー・アントワネットとかがめっちゃ怖くなるんですよ、うん、あれもこれほんと殺されるんじゃないみたいな、うん、ミラボーランだったらみたいな、うんうん、もうや怖いってなって、うんうん、で実家のですねオーストリア、うん、で当時実家の、オーストリアの皇帝が自分のお兄さんなんですね、うんうんうん、レオポルト2世だったかな、うん、この人に助けてって、うん、あの手紙を送るんです、うんうん、で手紙を送ったところですね、あのオーストリアのお兄さんからすると、まあ、可愛い妹なんだけど、うん、ちょっとマジでフランス今触れたら危ねえわってなってるわけですよ。そうだな、そうそう、うん、で別にそこに対してメリットないんで、まだ、はい、彼らからすると、はいはい、メリットないから、あの何もしないでおこうってなるんだけど、うん、助けも求められた以上はメンツ的に何か言わないといけないんですよ、はいはいはい、なんか言うときにですね、まあ、なんかこう結構な脅し文句を言うんですけど、この人が、はいはい、一応当時 の, その国家のなんていうかな、外交の常識から言う と,、うん、こういう条件だったら攻めちゃうよみたいなこと言ってて、はいはい、言葉は強いんだけどそういう条件絶対揃わない条件で言ってるんで、うんうん、攻めてこないっていうのが分かる言い方をするんですね。どういうことだろう、メンツ守るためだけに攻めるつもりないけど攻めるよっていうことを一見すると分かんないんだけど、はいはいはい、その外交の基本が分かってる人だったら分かる書き方で書いて送るんですよ。それは今までの外交官だったらみんな分かるわけ、うん、けどこの時のフランスの議員って、うんうん、若造たち、若造の若造たち、分かってない人たちだったんで、はいはいはい、全員マジで宣戦布告されたと思うんですよ。それで、うん、なんかあのすごいビビるみたいなのがありますね。なんか今もなんか某議員がロシアに攻めるとか言ってるじゃないですか、うん、まあ、あれ別にロシアがまあマジで日本を攻めてくるって思わないじゃないですか。そういうことですね。でも当時のフランスの人たちはマジで来るんや軍って外国からみたいな、もう捨てて焦るんですよね。なるほどね。まあそうですね。でまあとりあえずそのけど、まあ助けてくんないってことになったんで、うんうん、逃げるんですよ実は王様が、はい、パリから逃亡するんです、はいはいはい、そもそもパリに連れてこられた時点で特にマリー・アントワネットとかはめちゃくちゃネガティブになってるんですよね、はいはいはい、もうなんかこんなとこ住みたくないみたいな、ベルサイユ帰りたいみたいな、あそっちみたいになってて、はいはい、それで、めちゃくちゃネガティブになってて、うんうん、でまあもう実家に逃げようぜみたいな話をずっとしてて、うんうん、で実際に実家に逃げようとする、オーストリアに逃げようとするんですね、はいはいはい、でこの逃げようとしたのが途中で見つかって連行されるんですよ、はい、これバレンヌ逃亡事件っていうんですけど、それまでねこの事件が起こるまではその民衆は
ずっと王様に対して友好的だったんです、うん、そうですよね、うん、王様ってやっぱりねこうずっと歴史もあるんで、うん、ちょっと一種宗教的な誤行が指してる状態なんですよ、うんうんうん、だからなんか変なことしても貴族のせいにされるし、うんはい、いいことしたら王様のおかげにしてくれるしみたいな感じで、はい、天皇みたいな感じだよね、すごく友好的に見てくれてた、うんはいはいはい、でこの時、この2つの宣言さっきあったですよね、うんうんうん、ああいう宣言とかを元にして立憲君主制のための憲法を作ろうと言って憲法を作ってたわけ、うんうんうん、立憲君主制っていうのは王様がいますと、はい、だけど法律の方が優位がありますと、うん、でその法律優位の状態で、憲法を作って、はいはい法律を作ってっていう国を作りましょうって言って作ってるわけです、はいはい、それをやってんのに、うん、王様が逃げちゃったら、うん、作ってるこれ、うん、どうすればいいか分からなくなりますよね、王様いないと成り立ちませんから、それで切れるんですよ今度また怒らせちゃう。切れるのと失望ですよね。だいぶ失望するんです、うん、社長夜逃げしたぞってなるんですよ、ね、そう、うん、もうこの社長をいただいて新しい制度に変えていこうってせっかくやってんのに、うん、その社長が責任にも逃げてしまったらじゃあ僕たちどうすればいいのってなって、それで愛想をつかされるんですこの人たち。ちょっとかわいそうやな。しかもこの逃げてる途中もね、なんかあのめちゃくちゃ豪華な馬車使ってクソ遅くてそれで捕まるみたいなマリー・アントワネットとかもこうピクニックとかするんですよ、はい、途中でね、もう逃げたから結構安心だと思って、まだ途中なのにこうそこでランチョンマット広げてみんなで飯食おうぜみたいなハッピーやな。だったりとか、こうルイ16世も、あ途中で、あちょっとちょうど友人の家の近く通ったからちょっと友人訪問してくるわっつって何しよう何しようって何しようって訪問されて友人がお前そういう場合してる場合ちゃうやろみたいな、大丈夫大丈夫今逃げ中みたいな、早よ逃げろや俺んとこ来んなみたいなすげえな。 それで待ち合わせ場所に遅刻して軍隊と合流できないから守る人がいないみたいな状況になったりするんですよ。バカ。それで捕まってパリまで連れ戻されてくるんですよね。でパリまで連れ戻されたらやっぱりそのどうするってなったんですよ、うん、このパリまで連れ戻したけど逃げたぞこいつと、はい、でこの人たちどうするっていうことで、はい、今まで比較的その革命派って一枚岩だったんですよね、はいはいはい、ブルジョワジーって、はい、ブルジョワジーの中では一枚岩だったのが分かれてくるんですよこれがまたさらに。何派と何派でしょう。ですね、まあいろんな派閥があるんですけど、はいろんなってはまあ大してないです、はい、ですね、大きく、まあ、王様大事にしようねっていう派閥、はい、はいはいはい、あと王様大事に、王様いていいけど、もうあのイギリスっぽく議会の方が圧倒的に優先の国作ろうねっていう人たち、あと王様ぶっ殺すっていう過激派ですね。そう過激派、まあ、まあそうなるか、この3つに分かれていって、で王様大事にしようね派閥はもうこの時点で結構もう劣勢なんですよ。で議会を優先させてなんか作ろうね派閥がやっぱり優勢になってくるんですね。で王様ぶっ殺そうぜ派閥はまだ劣勢だったんですよ、うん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 、でこの時に王様ぶっ殺そうぜ派閥の人たちが過激派だ、うん、そう過激派がね、なんかね集会を開いて、うんうん、そこで署名活動してるんですよねこの時に、うんうんうん、自分たちのこの意見に賛同した人の署名を集めるっていう、結構比較的平和的な、もう女子供が結構多かったね。そうそうそう、もう広場で署名お願いしますみたいな感じでやってたやつを見た、その立憲君主派の人たちね、議会が優先するけど王様は追ってほしいっていう人たちね、王様殺すなんてとんでもないと思ってる人たちが、こいつらがなんかやべえ動きしてるぞって勘違いするんですよ。なんかこういう恐怖の連鎖がすごく多いんだけど、勘違いして、この共和派とも呼べるんですけど、そういうその王様いなくていい人たちのことを共和制だからね、この人たちにを虐殺するんですよ。その集まってる人、軍隊送って、もう女子供ですよ、もう普通の平民を。で軍隊送られた方も、いえなんで軍隊来たみたいになって、うわーって逃げて、でこう殺されちゃうんですよね。いや、でどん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 、まあそれで一回ちょっとその立憲君主的になっていくんですよ、革命全体がね、そっちに寄っていくんですよね。そっちに寄っていきますっていうのでですね、
でまあさっき言いましたけど、で同時進行で、まあ、オーストリア皇帝は全然戦争する気なんてさらさらないのけど、一応脅し形の上での脅し文句っていうのをフランスに送ってますと、はいはい、まあ、これピルニッツ宣言っていうんだけど、それをフランスの議員たちはみんな若かったんで、はい、みんな、これ本当に宣戦布告されたぞ、やべえやべえってなって、はい、もう早く今憲法作ってる途中だけど、うん、もう作ってる場合じゃないと、うんうん、早く完成させて、うん、早く戦争に耐えられる体制を作ろうということで、うんうん、速攻で憲法を制定してですね、うんうん、これ立憲君主的な憲法ですね、はいはい、憲法を制定して、この憲法の下で新しい、国を作っていくぞってなるんですよ、うんうんうん、これを、1791年憲法っていうんだけど、うんうん、この憲法が立憲君主制で今までと全然違うんですよ。何が違うんでしょう。ですね、まず特権がさっき言ったみたいになくなっていってますよね、はい、あとは、王様の権力がやっぱりだいぶ制限されるようになっていて、うんうんうん、議会があるから、はい、議会がありますと、うん、でこの議会に対して拒否権を使ってもいいですと、うん、ただ1回しか使っちゃいけませんと。王様は？そう、王様は議会が承認したことに対して1回拒否してもいいよと、はい、で1回拒否して、うん、その後もう1回半年後に議会が承認したらそれはもう通りますよと、うん、で王様は議会の監督下に置かれるよと、うん、で選挙権も選挙権もこうあるんだけど、民衆になかったやつがだいぶ開けてくるんだけど、うんうんうん、ただ選挙権はあれですね、お金持ちだけです、うん、この時は、うんうんうん、この憲法ではお金を持ってる人、ちゃんと納税してる人は権利があるというふうにみなしますと、うんうんうん、女性にも貧乏な人にもありませんよという話をしてます、うんうんうん、まあ、そういう憲法を作ってですね、うん、まあ、これで戦争に備えるみたいな感じで、うん、あともう一つ、そうだ、大切な権利持ってて王様が内閣を作るっていう権利を持ってます。だから大臣を誰にするかを選んでいいっていう権利。それは王様が選んでいいんか。王様が選んでいい。だから与党がどうだろうが野党がどうだろうが勝手に大臣選んでいいってこと。なるほど。はい、そういう任命権を持ってるで、まあ内閣組成権は持ってるよと。はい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 。いう状態で、まあ、こういう憲法を作るわけですよ。うんうんうん、でそれと同時期にフランスは戦う準備をし始めるんですね、うんうん、でフランスの中でもそのまあ、戦う準備してる時にオーストリアはもともと攻めてくる気がないから、ないかですね、はい、なかなか攻めてこないわけ、はいはいはい、戦う準備して戦うために憲法制定して、うん、はいどうぞってなったんですけど、うんうん、全然攻めてこない、シーンみたいな、あれみたいな、はいはいはい、なんでみたいになったんですよね、はいはいはい、でその時にまあ、このまんま戦わなくていいんだったら戦わないまんまがいいやって与党は思ってたんですよ、議会の。それに対してその時の野党が、この時の与党がフイアン派って言って野党ジロンド派って言うんだけど、はいはいはい、まあ、ジャコバンとかね、はい、それ覚えなくていいです、はい、この時の野党が、はい、改選を唱えるんですよ、うんうん、もうやっととりあえず与党と反対の意見言いたかったんで、うんうんうん、あとはその野党の支持基盤が中産階級の人たちで、うん、中産階級の人たちって戦争で金持ちになれる人たちなんですよ。戦争が起こったらお金がいっぱいも入る人たちがたくさん支持者にいた、中産だから、まあブルジョワジーの中のトップじゃなくてなんか真ん中らへんみたいな、はいはいはい、商人とかですかね。その人たちが、うん、こうもっとこう自分たちがお金持ちになるために戦争したいって思ってると、うんうんうん、なので自分の支持基盤が戦争したいって思ってるから戦争しようぜって言うと、はい、でも与党は戦争したくないと思ってると、うんうん、でこの時に実は王様がどっちって思ってたかで言うとですね、うん、戦争したかったんですよ。なんでやろう。革命政府をぶっ潰してほしかったからです。これで戦争でフランス自分の国に攻めてもらって今の政府を倒してもらって助けてほしかった。そうで、もう一回王権を回復するっていうことをやりたかった。それにもともとオーストリアってほら王妃の実家じゃないですか。だから攻めてきてほしかったんですよ。だからここで実は王様が与党が戦争しないって言うからなかなかしてくんないから野党を与党にすげ替えるんですよ。あ、さっきの今大事って言ったルール、そう、内閣組成権持ってるから大臣を戦争賛成派の人に入れ替えていくんですよ、これによってフランスは戦争の開戦にゴンって動くんです。ちょっとこれ思わぬところから第5の勢力というか、そう最初に4つ制定したなんて、はい、国やらないあったじゃないですか、はい、外の国出てきたじゃないですか。外の国がねこの後すげえ重要になっていきます。ちなみにちょっとす
げえな。これでね開戦をするんですけど、したんですね、この時の戦争がね、はい、ずっと続くんだよね、はい、全然終わんないんですよ。ちなみにこの後でここでこのこれの末期でナポレオンが出てくるんですけどね、うん、この戦争の、はいはいはい、なんか情報も敵国に流すんだよね。ああそうね、王室はだから戦争に攻めてきてる人に勝ってほしいから味方の情報をどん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 相手の国に流すんですよ。だってもうトップがスパイですよ。そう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 、トップがスパイなんです。何やってんすか。そうそう、トップがスパイなんです。後々バレて大変なことになる。そう、はあはあはあ。でこの時にそのもう賛成、戦争賛成、戦争賛成ってみんななってるんだけど、与党以外の野党の人たち、野党の中で一人だけですね戦争に反対してる人がいるんですよ。これが後で出てきますけど、ロベスピエール。ロベスピエール、はい、何回か出てきましたピエールっていう言葉は。はい、ロベスピエールさんはね、まあ名前がロベスピエール、はいはい、名字がロベスピエールさんなんですけど、このロベスピエールさんが一人だけですね、あの無視の精神でですね戦争を始めた。みんなねそこそこ自分の利害で動き始めてんだけど、すでにもう戦争特需がどうだとか言って、ロベスピエールだけ国のこと超考えて、いや今は戦争しちゃダメだっつって、まだ革命したばっかりで基盤が整ってないうちに外に戦争しに行くとってダメだよねって、もう未だにイデオロギーでね。そう、今いる軍隊の将軍たちはもともと体制派アンシャンレジーム下の人たちだから、この人たちに戦争行かせたって勝てないぞっていう話をしてるけど、みんな戦争に傾いて戦争してしまうんですね。で戦争が始まります。いざ始まってみたらロベスピエールの言った通りになります。めっちゃ負けますでしょうね。そりゃそうでしょう、はい、やっぱり経験豊富だった将軍とか将校たちはほとんど亡命してるんですねこの時点で。 あとはその残ってるその将校たちももともと体制派の人なんで革命に反対なんですよ、うんうんうん、なんで勝ちたくないんですよそもそもこの戦争に、うんうんうん、でしかもさっきまあヤンヤンが言ったみたいに情報を垂れ流してるわけですよ、うん、王室が向こうに、うん、でいろんな頑張ってね当時 あの政府が頑張ってこういろんな対策を打とうとするんですけど、はいはいはい、王様はね負けてほしいから、はい、さっきあの拒否権あるって言ったじゃないですか、はい、拒否権連発するんですよ。一回はいダメはいダメっつって、うんはい、したら6ヶ月後まで、はい審議できなくなる、はい、さっきのルールだと、はいはい、で6ヶ月後にもう一回審議するってなるけど戦争中だから6ヶ月も待ってたらもうそれで死んじゃうわけですよ、はいはいはい、みたいなことが起こったんですよ。で負けた負けた負けた、はい、でこのまま攻めてこられて自分たちは蹂躙されるかもしれないって民衆がなった時に、はい、ここでさっきあの逃亡もしたし拒否権も発動してる王様についに怒りがやっと。もうちょい早く気づきついに王様に怒りが向くんですよ。そうもうもうまあなあはいはいはい、うん、やっとここでねこの時の与党はさっきも言いましたけどもともと立憲君主制を賛成してる人たちなんで王様はいてほしい人たちでしたよね。ここまでねずっとね革命がねちなみにずっと特権階級が始めて、はい、で次ブルジョアジーの金持ちの方がそれを引き継いで先導してて、はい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 、まあ、民衆とかが放棄するんだけど一応ブルジョアジーがコントロールしてて、はい、でついにこの段階になってもう革命の主導権がもうブルジョアジーの中でも民衆より本当に貧困層にと一緒に戦ってる人たちに移っていくんですよ。はいはいはい、だからどんどん降りていってるから降りていってますよね。はい、あでここでロベスピエールが出 て,、はいまあ、出てくるんですけど、はいはいはい、ロベスピエールが、はい、まあ、民主を先導してエネルギーをまとめてですね、うん、もう王政廃止しようと、うん、もうダメだこいつらっつって、うんうんうん、これで議会解散させるっていう。うんうんうん、で民衆がついに武装してテュイルリー宮殿に進軍します、うん、おおまたで国王は一応隠れるんだけど、うんはい、見つかります、うん、2日間ぐらいねなんかめっちゃちっちゃい部屋にね、うん、隠れる。そう10人ぐらいですし詰めにされて、はいはい、隠れるんですけど、そう身動きも取れないこんな感じで隠れてたんですけど、はいはいまあ、ついに見つかっちゃうんですね、うん、そこで引きずり出されて、もう民衆の信頼をあの逃亡したことによって完全に失いましたから、うんうん、その後タンプル島っていう島に幽閉されてですね、うん、まあ王様として扱われなくなります。うわでもう王様の権利をここで剥奪されてしまうんで、うん、ここで
数百年間続いたこのブルボン朝っていう王朝が亡くなりました。ついに亡くなりましたね。逆に言うとこんだけミスしない限り亡くらなかったんだよね。だいぶミスしてるでしょ王様。すいや、もうやっとかいって感じですよね。そうでしょ。でもね、やっぱ潰れる時ってそんな感じ。やっぱ権力持ってた人たちってよっぽどミスしないと亡くならないけど、見事によっぽどミスするんですよ皆さん。やっぱりこんな自分のことしか考えてないからさ基本。悪い、マリー・アントワネット悪いっすね。まあそうね、悪気ないけどやっぱ頭悪いよね。民衆のことも考えてないっす。考えるっていう概念がない。まあしょうがないっちゃしょうがない。しょうがないっちゃしょうがない。彼女の生まれ、オーストリアのめちゃくちゃいい生まれ、ハプスブルクの。だからそこに生まれて民衆の気持ち分かるっていう方がおかしいので、まあ時代の犠牲になった人ですよね。民衆の気持ちが分かるなら民衆の気持ちが分かればいいじゃないって言ってたですね。ちょっと似てるかもしれない。こんな言い方してないと思いますけどね。そうね。まあでまあそうですね、ここで王権が停止されて共和制に移っていきます。王様がいない状態の政府を作りましょうって話をしますね。はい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 。そうなんですよね。いやーすごかったな、はい、でちょっと次の話は次しよっか。はい、了解です。じゃあ一旦この辺で。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。Hi, Suzuku.